こんにちは、ハイジです。というわけで、この自然いかがでしょうか。すごい場所に来ております。なんとこちら北海道は猿払村でございます。なんでこちらにいるかと言いますと、去年私猿払村さんのふるさと納税を紹介する動画を撮ったんですけれども、それによってなんと猿払村さんから呼んでもらいまして、実は今日から数日間こちらの家に移住させてもらいます。すごい楽しみ。ここで生活が待ってるということですね。こっちは観光客の方向けのバンガローでございます。こっちは移住を考えてる人が体験するために使うためのお家でございます。行ってみましょう。ほら、なんか洒落てますよね。せーの、おいしょ。おー、着いた。いい色合い。炊飯器、あ、そうか、移住体験だからもう自分でこういうことね、自炊も自分でしましょうっていうこと、お料理ができる意識もいろいろ揃ってますもん。これとかこれとか2個ある。オーブンも冷蔵庫もある。あー、だからこういう本当にすぐ生活ができる感じになってるんですね。洗濯機あんじゃん。なんとウォシュレット付きのトイレ、シャワールーム、もう何でもできちゃうじゃん、ここまで来ると。なんとこちらベッドルーム完璧じゃん、これね、ね、ああ、お布団、枕、乾電池とかチャッカマンもありますよ。これ最初のドア入り口すぐの、え、そうなの。テーブルがあるからベッド兼作業場にもできる部屋じゃないですか。だからこのベッドがもうソファー代わりになってるっていう、そうですね、そういうイメージですね。はい。で、4人家族でも住めるという。はい。Wi-Fi 環境も整っているので。え？何の問題もないじゃないですか。この枕とシーツに隠れて気づきませんでしたが、テレビがちゃんとあるんですね。で、ここが一応食卓。だから、ここで作って、ここですぐ食べる。ストーブがあるから、もう温まりながら、はい、電気ストーブ3台。ちょっと見にくい。本当だ、3台か隠してますね、ストーブを。こっち側にも備品がちゃんと、はい、いろんな備品があるんですね。あ、洗濯したらこれとか、ティッシュの箱とかもあるんですね、はい、ちゃんとね。環境めちゃくちゃいいですね。泊まりながら、この街の就労体験もしつつっていうことで、本当に移住したらこんな生活が待ってますよっていうのを分かってもらうっていうことですね。早速村巡りというわけで、猿払村のふるさと納税の返礼品にもありました美味しい食パンを食べに、焼きたてパンの店、菓子さんにやってまいりました。早速美味しそうなパンの連続ですね。こっちには僕の大好きなこの感じもあるじゃないですか。これが好きなの。大好き。これ大好きなの。無添加カスタードのクリームパン。あれ？そうなの？そうなの？ちょっと待って。そうなの？やってくれてるね。え？そうなの？でチョココロネもクリームをさ、チョコで封じちゃってんだもん。コロッケさんでも。コロッケこんな長いって見たことないんですけど。ツイストドーナツですとか、コシアンドーナツ、スパンドーナツ、クリームドーナツ、カレーソーセージ、カレーパンとかありまして、あ、僕がふるさと納税の返礼品としていただいた特上角食無添加900円のやつ、あ、来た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 。やけどしないように、もう焼きたてだから。側面の美しい感じ、上品な感じ、いただきます。食パンのこの一番のこの角の部分ちぎってるところ、見て、これよ、このふわってちぎれていく感じがいいんですよね。ほら、おいしい。噛んでいくことに甘い風味がふわって広がっていくんですよね。これですよ、何もつけなくてもおいしいやつ。何でしょうか、これは。ほら、ふわっと、ふわっと、うん。食感なんですよ、だからね、この唇がすでにこうね、こうちぎって、この肌触り、ここでもう一回うまいから。で、これ広がってまたおいしいっていう。では、もう出しちゃいますよ。これも返礼品であります猿払バター。もうこれ絶対美味しいやつなの。何回も食べてんの。はい、ちょっとこれも猿払村でできている極上のバターですから。よいしょ。パンの温度でバターがちょっと溶け始めてる。この感じね。この感じをそのまま口の中に。ナイス塩っ気だよ。完璧にうまい。うまい。止まんないよ。甘い食パンに塩気与えてくれる感じで。ほら、うまい。最初はこれでしばらく美味しく食べて、後半バター追加、もう最高の流れ。これこれもうふわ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 なのよ、これ。どういうことこれ。ソフトな感じ、このうわー、で
これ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 。ほら。そして第3段階実はあるんです。ででーん、来た、猿払牛乳。美味しさぎゅうぎゅう詰め。これよこれ、この三種の神器。牛乳がすごすぎてここに生クリームができてる時ありますから、ちゃんとまず振るの。今日グラスがなくて申し訳ないんですけども、これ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 、クリームパン、牛乳が具です。今度はまたこの牛乳がさらにパンの甘さと広がる風味を引き立てるっていう感じですかね。最高です。合いますね、随分と。はい、めっちゃね、一人じゃないですね、さすがにね。一人じゃないですね。びっくりした。美味しいですもんね、ここね。美味しいですね。最高ですよ。続いて猿払村の美しい景色を堪能しに行きました。ホタテの貝殻、神々の住む沼、カムイト沼。広いですね。でもこれはもうこれ夏場でもすごく涼しい感じでいられますね、ここだとね。いけいけいけ、見してくれ、沼の向こうを見してくれ。あっさり越えますね、これ木を。ララハートさんにも寄ってみることにしました。こちらが地域の交流施設でございまして、実はこちらのピアノがふるさと納税の寄付金を利用して設置されたものだそうでございます。僕も寄付しましたからね、一部になってるのかもしれません。というわけで、せっかく猿払村に来たので、猿払村のレストランに入ってみようのコーナーでございます。今来ていますのはホテル猿払ふるさとの家さんでございます。やっぱり早速ホタテがゴロゴロ入った6枚入り1000円。これはホタテラーメン、これもホタテが大きいの2個、ホタテ焼きカレー、ホタテカレー、ちゃんとホタテが入ってます。ホタテ焼きカレー、豪華な感じすごいする。ホタテ春巻き、これもしっかりホタテが中に入ってるってことですもんね。こう来るの、ホタテフライ丼は。見た目もカツ丼の感じで、この衣の中がホタテってことですね。絶対美味しいじゃん。来ましたよ、ホタテラーメン。もうスープの色がいい、澄み方。いただきます。はいはい、来ました。すごいですね、これ魚介だし感、こんなに透き通ってんのにこんなに濃いのっていうくらいの貝殻の中身をそのまま吸ってるかのごとく。こういなんていうんですか、これもってなると麺と絡んだらどうなっちゃうなって話ですけど、ムチッとした弾力っていうんですかね。ホタテ、ほらほら、ホタテよ、ホタテがやんちゃしてますって、ラーメンの器の中で広がる。一粒口の中に入れるだけでこんな、この辺くらいまで今ホタテなんですけど、こんな広がる。なんか妻が来ました奥様、すごいタイミングです同行人の方の奥様がフラッとお友達とお食事する場所がここだったんですね、偶然。ちょっと気まずいでしょ、奥さんが来るとびっくりした。さっきからもうこの店に入ってきた瞬間からいろんな方に声かけられてますもんねまず横にいきなりいとこがいましたもんね。うまい。お疲れ様です。僕に言ってくれました、うちの職員、あ、職員様、いろんな場所でいろんなイベントがあったから集結しました。集結してですね、このラーメンの中の魚介だしと一緒ですね。続いてはなんと猿払村の村役場にやってまいりました。堂々としたかっこいい村役場ですよね。ちょっと近づいてみましょうか。向かってみましょう。ついてきてください。すごい広々としていいですよね。でこう綺麗建物がやっぱ猿払村の字かっこいいですよね。どんどんどんってして、今日はなんと猿払村の村長さんに表敬訪問をさせてもらいます。さあドキドキしますが入っていきましょうと見せかけて、その前に一旦お着替えをしてから村長さんと楽しくお話をしてきました。急に降り出した雨をものともせず、続いては伝説のカツ丼が食べられるという火災旅館さんにやってきたのでした。こうでしょ、絶対いいじゃん、絶対いいよ、はい、絶対いいじゃん、最高の雰囲気よ、めっちゃいいじゃん。
ニコンのカメラもめっちゃ渋いんだけど。おお、まず大きさもありますし、出汁の香りがすごくしますよね。やっぱ大きい、2回言いましたけど、2回目言いましたけど大きいですよね。まずこうやって1列こう来た上に、こっちにもなんか置いてますもん、カツを。カツ丼に関しては返礼品にはもちろんないんですけれども、来ました、サルプリンです。あの超美味しいやつ、僕が返礼品として食べたやつ、ふるさと納税の。これがなんとこの旅館で作られてるってことですね。です、旅館でこんなにしっかり商品化されてるようなプリンを自家製で作ってるんですもんね。そうです、自家製。牛乳も卵もサルフツのサルフツのもの。いただきます。ご飯の様子も見ましょうかね。あら、いい、好きなんですよこの感じ。梅雨だけ過ぎない感じっていうんですかね、この時点で分かる情報としましては真ん中の方見てみましょうか、逆にね。あら、隠してる玉ねぎでおいしい、おいしい。このカツがとにかく柔らかいですね、お肉がね。で、梅雨だけではないけど出汁が濃いめなんですね。すごく味がしっかりしてて、さらに言うと梅雨だけじゃないはずなのにジューシーな感じしますよね、口の中で。うん、いや、おいしいな。このカツ丼は700円ですね。それでも安いくらいの食べ方ありますね。うん、うん、いっぱい入ってます。あ、いっぱい入ってる。これも嬉しいですね。そこまでご飯が出汁でビシャビシャになってないということで、あの一緒に取りやすいっていうのがあるんですね。それもまた嬉しいところなんです。あれ、ちょっと待って、これ寿司だ。寿司も食う。やっぱ寿司うまいですねデザートのサルプリンもいただいていきましょうか。はい、来ました。はい、これなんですよ。ほら、もうこの作った時の断面もこれなんですよ。スルリンとした感じじゃないんですよね、この舌触りなんですよ実は。これほら、これクリームなんですよね。だからね、とにかく濃厚。うん、でカラメル出てきますから。ほら、来ました。ほら、新提案してくんだもん、この一つの瓶の中で。あんなに美味しい美味しいって思って途中まで食べてたものに、こうしたらいくかでしょうかっていう提案してくんだもん。このカラメルも甘いだけで終わらせない何かがありますよね、本当にね。はい、聞いてました全く聞いてなかった。ね、提案してましたよね、今ね。そんなこんなで美味しくいただいて、宿泊施設に向かおうと車に乗った直後に旅館のすぐ近くで鹿さんに遭遇する感じ、すごくいい。見てる、目が合ったこんにちは。サルフツ村、いい。